木10ロフマオ塾、なんと今週でシーズン4に突入です。想像より全然喜んでる。ところでシーズン4になって何が変わったの？とうとう板切れすらなくなりました。なんもなくなった。今までもらってたあれじゃあナチュラルに変わったんだ。何も変わってないの？なんもない。変わんないんだ。じゃあオープニングがちょっとでも変わったり。オープニングなんかしがみついた覚えありませんか？ロケットについた。ロケットにしがみついた。信じられんくらいしんどかったやつね。そう、あれで楽曲が新しくなったんです。一撃から「We are Pop Star」2文字の漢字から英語に行ったね、一気に。はい、文字数が全然違う。なんだその説明。その通りだけどさ。そしてこの後ですね、ロフマオチャンネルにて MV が公開されます。何の？ポップスターのポップスター。それがやりたかったんだ。詳しくはロフマオツイッターをご確認くださいませ。お願いします。まあそんなシーズン4の1週目は、ロフマオ農業の8回目です。逆に8も出てんの？ラストスパートかそれとも。いよいよ。いや、そうかもな。すごいね。もう本当に多分一番あれじゃないですか。もう暑かった頃の。いや、そうね。いやマジでやばかったっすからね。まあ無事終わりを迎えるのであればね。そうですね。まあいよいよ大詰めということで、それではご覧くださいませ。どうぞ。おはようございます。おはようございます。今日もラジオ体操されて。もうもちろんです。もうですので僕今日ねすごくはい。元気に溢れております。本当ですか？よかったではいそうでございますす。台風が来ました。ただはい。スタッフさんが台風対策をやってくださったんです。そうしてくださったということで、もしかして。いやなんかね、もう我々いない時とかスタッフさんがめちゃくちゃいつも頑張ってくれちょっとてるので、ね細かいところねサポートいただきまして。とはいえやっぱネットがあるとはいえ風も強かったじゃないですか。そうよね昨日。どのくらいで被害がちょっと出たり出てないだとか気になりますよね。ちょっと心配だし、一旦畑を見に行きますか？見に行きたいですね。現状を。はい、じゃあちょっと行きましょう。僕全然来てないんで、ちょっと久々か。そう前回はね元さんとファさんが2人で来てくださったということで、謎にちょっとね元気してるじゃん。おいなんだってこれ。これ海田くんいない間にはい。かかしを作ってまして。おお、ありがとうございます。ありがとうございます。これも細かいディテールにこだわってね、作ったんですよ。許可取った？許可は取ってたみたいです。本当に？うん、多分ただ取ってくれてるみたいです。はい。さあこれですよ。こんなに育ってんだ。いや育ちすぎやろ。えげつな。うわすごい。ちょっと待って、トウモロコシがもうちゃんとモロコシになってるやん。いやネットのボリュームいかつすぎやろ。すごっ。めちゃくちゃちゃんとやってるやん。これ守られてんじゃない？意外と。結構でも被害はね食い止められている気が。でもこれごまじゃないかな。ごまか。むつさんのテリトリーだから。むつさんのごま根から引き抜けてる。これやばいなこれ。引っ張られたか。耐えきれんかったか。ただごまはこうなんか茎が細いからなのかわかんないですけど、まあ持ってかれやすいか。割と横に倒されちゃその辺とか右のやつちょっと斜めにガーッだったりがっつり倒れてるやつもあるね。ごまは全体的にちょっと対策というか補正をかけないと。ちょっともちさんのために働きましょう。しゃあなしな。うっす。ちょっと待って、これなってるくないですか？トマト。これなんだっけ？黄色いトマト。黄色いトマトなってるね。これバッチリなってるな。美味しそう普通に。すごい。いやもう支柱がしっかり役目を果たしているな。いい色してるね。じゃあ乗り越えよう。はい。乾杯。乾杯。乾杯。いただきます。いただきます。うまいっす。めっちゃうまい。ちゃんとトマトだ、これだ。トマトがいるよそこに。このみずみずみずさ。このトマトの成長が失敗というわけなので、彼がトマトが食べれないだけなのでご安心していただければと思います。こういう状態になるということはちゃんとトマトとして成長したということが考えられますね。海で美味しかった？トマトだった？トマトです。なんとこれすごい美味しかった。素晴らしい。おめでとう。それなんだっけ？こ
これは社長お花か多分。これオクラじゃない？明らかに。絶対オクラじゃない。おい信じられねえサイズのオクラいやなってる絶対でかすぎやろ。なんやこれ。おいやばいって。このオクラそんなでかなんの。信じられねえサイズのオクラできてるって。カエル2匹おるって。そんなこれはいいって。オクラ人気かここオクラ。カエル可愛いな。待ってこんなことになるの？俺見たことないんやけどオクラってこのサイズのオクラ。この後小さくなるんですか？いやなんないです大きくなればなるほどうまくなくなるらしい。あそうなん。最悪や。愛注ぎすぎたんか。注ぎすぎたかもしれない。ほな不破さん、はい。ここになんと支柱とオーケー。ショベルあるんでこの穴を掘ってまあシンプルに植え直して支柱使うでいいんじゃないかな。そうっすね、補強していきましょちょっと掘らせていただきます。はいチニう。はい、チニ俺のかぼちゃ侵食性がちょっとそう邪魔やってこいつ。解放してあげて。だいぶ掘った。じゃーんじゃーん。は埋めてくれ不破さん。埋まるか。埋まる埋まる。これね、ここに支柱をさらにそうね周りに。加えていきましょよしじゃあ一旦結べたということでう。おう安心なんじゃない？そうっすね。お前ちなみにどこからゴマが出るか知ってるか？ファミナトのレッスンコーナー来た。ゴマって珍しいだろう。どこから出るの？説明しよう。この房みたいなやつからゴマが出るんだ。こっからなんだ。だからこの鞘がはいはい。もっとなんか色が変わってはい大きくなってきてなんか最終的に割れたりしたらあまあいい具合な。なんか朝顔の種とかそういう感じでしたよね。まあ俺は分からんけど。嘘だろ。ちょっと待ってくれカイダ。はい。そこのカバーの中を見ろ。かぼちゃがなってるぜ。かぼちゃなっとる。もう成長してるやつは成長してる。これだ。この花がうんもう焦げてる。焦げてる。そうこれは多分いらないやつ。ああ、なるほど。入ってない。ここはもうカットしちゃおう。そうっすね。ちょっとこれだいぶ長い型だし。そう。俺切るわ。あざっす。これいらんやろこれ。しちゃってんだよな。これいらんやろ絶対。それいこうぜ。これガチいらん。いいね重さがなくなって。だいぶいいんじゃないですか、これ。まあこれは許容範囲じゃないかな。いやー、なんかはい。モグラとネズミが出没したらしいんですよ。マジか。我々の畑を争おうとする。ネズミって新宿にしか出ないんじゃないの？いや、どうやら出るらしい。マジかよ。結構かぼちゃってはい。こうなった後下に落ちてくるじゃないですか。まあそうね。それをなんかかじられちゃったらいやありえないですねもう不。破さんおかしくなっちまうよな。俺許せんそれはさすがに。っていうところでちょっと対策をしていこうかと思うんですけど、はい。モグラが穴を掘って、うんその穴をネズミが通ってくるっていうダブル攻撃があるらしいんですよ。だからもうあれか土から上に来れないような藁ってことなんよ。プラスはい。こうなんか雨降るじじゃないですか、うん。そうすると土にこう水たまりとかができちゃってそれを藁でそう上に。敷くことによってこう水が当たって腐っちゃったりするのをなるほど避けるみたいな効果もあるっぽい。水の影響受けなくなるんだ。そうまあやっといて絶対に損はないと。なるほどね。はいじゃあまあこう落ちてくるやつでいくまあそのかぼちゃにはい、それやってあげますかと。そうですね。藁を敷いていきましょ OK です。う。すごい高級感出てる。ね。悪ない。贅沢です。いいっすね。なんかこのかぼちゃ一体に対して。もう次やることないよなっていつも思うんやけど、はいはい。い無限だね。やこれがねやっぱ農業なんですよ。農業すごいな。どうやらモグラとかって、はいはいまあ、人がいるというか音がしたりするとびっくりして寄らないらしいんですよ。害獣対策。そうなんか僕結構その今までのロケではい。牧場というかあ、そうか言ってたね。なんか行ったりとかいろいろうんあと竹切ったりとかやってたねしてる中でなんかペットボトルのはい風車みたいなのがカラカラカラって回ってるのを見たんですよ。それを作ったらいいんじゃね？なるほど。作っていきましょう。了解しましたはい。なるほど。羽作るのでも楽しそうだね。楽しいっすよ。これいい感じかもですね。うわもう世界一かっこいいの作ろうこれ。これやっぱ太陽でも描いとこうかな。ああ晴れた春だっけ。オッケー、不破さん。いやーできましたね。これで害獣対策バッチリ。バッチリです。なんかだいぶ進化したな畑これい。やこれなんかこう最強の盾をねね。装備した感じですよ。ありとあらゆるそう手段で守りに入ったんじゃないかこれこれ。は防御力だいぶ硬いんじゃないですか。畑はうまく守られるということでありがとやった。う。守りたまえ。
回そうお花が結構もうだいぶ咲いてるから、はいはい。まあそれらを受粉、あ、そうっすね。蜂だけだとちょっと不安ですもんね。基本的に受粉っていうのは虫たちが花から花へ移動して受粉するんですよ。あ、なんかすごい。持ってくんだけど、絶対文章読んでる。でもそれだと確率が分からんから、はい俺たちが人工的に受粉することによって、はいはいそれが 100% にまで上がるんですあ、よ。はい。受粉はい。やってみようか今はい、そうっすね。日。受粉装置ができたということで、はい。これを使ってハイパー受粉装置。素晴らしい。おしべからめしべ、めしべからおしべ、どっちだおしべからめしべ。めしべか。じゃあこの藁を敷いてるとこの花に、はい。つけていく感じかな、お花。そうですね。藁が敷いてるとこで実が落ちてないところ了に解です。ポンポンポンってやっていく感じ。これどのおしべ使うかも結構重要になってくるんじゃないですあ、か。なるほどね。能力値が高い。階段8になるで。 8？俺たちは8だ。あ、なるほど。ちょっとよくわかんないんで自由に飛び回る8、まるで。お手本見せてください。蜂が飛んでるおしべがあったらもうそれは虫がいるおしべは多分優秀なんだよね。なるほどねこれ。とか虫いるから多分おしべあると思います。いただきます。これだいぶ合ってるっしょ。取れてるあろうと信じて。おしべおしべくれや。これおしべついたっすね。だいぶ色もあります。これをもう人工的にめしべの方にご挨拶行かせていただこうかなと思いますね。いけおしべ頑張れよ。あとは頼んだで。これ行ってこい。元気なおしべ立派なかぼちゃに育つんやで。はい、はい。というわけで受粉の方がおそらく完了しましたしと。ましたね。愛をね、込めて愛を受粉させましたから。害虫対策もやったし立派に成長するのを信じて、祈って。はい、待ちましょうか。はい。よ頑張って育てよ。し。エイムハイヤー終わった瞬間にジフェスの準備、早い。ずっとイベントの準備してる気がする。いやまあ確かにすごい。どういうことどういうこと。パチパチ予定が。あれ。ちょっと今、はい畑から戻ってきたんですけど、はいはい、お疲れ様です。枝豆がめちゃくちゃちょうどいい。マジか。来たのか。収穫だ。取ってきました。ちょっと待ってください。めっちゃ枝豆になってる。めっちゃ枝豆。枝豆ではめっちゃ枝豆じゃん。すげえ。出ましたね。誰？枝豆誰の担当？やったねあなた。枝豆やったんやこれはすごいよ。立派に育てて。顔も男らしく見えるもん。だいぶ凛々しいなんか。凛々しい枝豆わ。使いじゃんすごいわ。ちょっとファースト枝豆どうぞ。わいいんですか？作り手だから。うわー。自分たちやったものをね食える喜びよ。じゃあいきますか。いただきいただきまます。す。うわえちゃんと枝豆。枝豆やん。すごっ。ちゃんと枝豆だ。枝豆作ったんだ我々。枝豆作ってる。こんな豆が生きてることある？冗談じゃなかったんだ。でもこうやってちゃんと育つとマジで感動する。嬉しい。他の野菜がもうがぜん楽しみになりましたねこれ。いや確かに。そうですねいいスタートダッシュだこれは。他にもいろいろ育ててるから、うん。もうどんどん来ますよ。こうやって収穫の時期が。いっすよ。農業楽しいめっちゃ楽しみ。ということで、はいまあこれからロフマオ農業は収穫祭が始まってまいりますんで、今後もお楽しみに。イエイイエイ。ちょっと待ってくれ。バナナですよねこれ。出揃いました。なんじゃこりゃ。おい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 。完璧を求めるのだ我々は。すげえ。こちらです。海田さん。おろします。すごい。